こんにちは、デモンストレーターの田原栄一です。今日は健康トキナーが取り扱いを始めたこれ、モザのジンバルミニ S エッセンシャルと書かれてますが、まあサイト上ではミニ SE と書かれているスマホ用のジンバルをご紹介いたします。このモザのミニ SE ですが、折りたたみ形式を採用した初めての、まあ、モザでは初めてのタイプということで、まあ、今売られているモザのスマホ用ジンバルはミニ S というものとこのミニ SE と、そして最新型のミニ NX の3種類があるんですが、このミニ S エッセンシャル、先代のミニ S をベースに折りたたみ構造を採用したということで、ちょっと世代的には前のモデルということで、今一番お手頃価格で売られているといったモデルです。で、現行品のミニ S は折りたたみ構造、このミニ SE と同じように採用してるんですが、さらにここのスマホの取り付け部分との間が伸縮棒がついてるタイプということで、さらに進化してますから、さらに進化してるタイプがよろしければミニ S の方がさらに進化したバージョンなんですけども、ベーシックな機能としてはこのミニ SE で抑えられているということですね。はい、箱を開ける前にこの中に入っているものがここに箱に書かれてますから、これをご覧いただこうと思うわけですが、この通りミニ SE の本体とミニ三脚、そしてケーブルですね、チャージケーブル、これ電源を内蔵のバッテリーに充電するためのケーブルです。 USB-C の端子がついてますから、それで充電するということと、あとカメラコントロールケーブル、まあ、実際はこれモザのアプリを入れると Bluetooth で通信するのでこのケーブル使わないんですが、カメラ内のアプリを使うといったことをするときにこのケーブルを使ってコントロールということですね。そして、持ち運び用のポーチと、あと取扱説明書が入ってます。こういった形のものが入ってるということですね。で、開けていきましょう。このように折りたたみ式なんですね。非常にコンパクトに畳まれていて、これをこのように、ロックがあるからロックを解除しながら引き落としていくと使用時の形になるということですね。で、これデザイン的にね、ちょっと傾いたデザインになってるんですね。そのあたりをこれから ご紹介していこうと思います。このモザのミニ SE、 こうやって置くとここの下の部分から10度傾いた状態でデザインされています。これはピサの斜塔をモデルにして考えられたということなんですけども、操作しやすいデザイン、なおかつ安定をするということで考えられてるんですが、もちろんこのまま手を離すと倒れてしまいますから、ここでこの底部に三脚の取り付けネジ穴がありますので、ここに付属のミニ三脚ですね、これを取り付けることで自立するようにできるといったことは考えられています。こうしてねじ込んでこれを開くと、はい、このように自立して立てることができます。で、あとは実際乗せて電源ボタンを押すと起動ということなんですけども、買ってすぐだと実は電気が、充電されてない状態ですから、ここに USB-C の端子がありますので、ここで付属のケーブルを使って USB 電源から、まあ、パソコンからとか、あとは USB の変換プラグを使って充電をしていくといった作業が必要です。で、あらかじめ充電されていれば、あとはスマホを取り付けて大まかにバランスを合わせるだけで内蔵のモーターの力で水平が保たれると、まあ、事前に細かく設定するバランスを取るといった必要がないというのもこのモザのミニ SE 優れたところです。で、バッテリー自体はだいたい8時間持つということで、ミニ S の最新モデルとミニ SE は同じく8時間駆動。最新型ミニ NX というコンパクトタイプのモデルがあるんですけども、ミニ NX だと24時間駆動、さらに進んでるということがあります。それではこれからプレイストアでモザのアプリですね、アプリをダウンロードしていきます。もう
さですね。はい、モーツァジーニー、これのソフトです。これをインストールします。モーツァジーニーを立ち上げた画面ですね。写真とビデオ撮影のアクセス許可ということでスタートをすると、許可、はい、ということで、あ、でももうこうやって立ち上がってしまいましたね。まあこういった具合で撮影ができるようになるということですね。この画面の左の方に水平垂直方向ロックパンチルと画面クリアカメラ設定といったものが出ています。まあ、これは最終的に Bluetooth でこのモザのミニ SE と連動させて使っていくということです。このミニ SE にスマホを今セットしました。ここで電源を入れていきます。電源ボタン長押し電源入るはずですけど、どうでしょうか。はい、立ち上がりましたね。このようにもう立ち上がってる状態ですから、あらゆる方向に向けてももう水平が保たれているという状態ですね。今日のところはパッケージを開けてソフトをダウンロードして、そしてとりあえず立ち上げるところまでということにしようかなと思ったんですが、よくよく考えたら Bluetooth で通信させることをまだやってませんでした。それをまずやってみようと思います。今スマホにはモザのジーニーアプリが入っている状態です。こちらのミニ SE は今電源が入っている状態なんですが、今ここでこのスマホの電源を入れてモザのジーニーですねアプリを立ち上げていきます。はい、今ジーニーのアプリが立ち上がりました。そうしますとここに Bluetooth のマークが出てるわけですね。この Bluetooth のマークを押すと接続装置モザミニ S0522 と出ます。このミニ SE のことを指してるわけですね。これで接続を押します。今クルクルしてますが、これで今接続完了ということですね。こうして接続ができるとこのカメラ、つまりスマホ側のカメラの操作が手元のボタンでできるということです。ここのボタンで録画の開始ですね。そしてジョイスティックで向きが上、下、左右、こう自由にパンやティルトができるということです。結構な角度動きますね。ほら、この通り。で、しかも歩きながら撮影しても、この動きがスムーズで、しかも水平は保たれていますから、揺れで画面がずれるということを気にしなくてもいいというわけですね。さらにアプリを使っていくと胴体を追尾するといったこともできるようですし、あとここにボタンありますね。こちらの手元のボタンで録画したものを再生なんてこともできるようですね。もう本当にいろんな機能があるようです。もう一遍撮影モードに戻すかな。で、この時にここにボタンがありますから、これを押していくと、はい、確かに望遠になる、ワイドになるということもこの中に入ってますね。つまりアプリを入れてしまえば、このミニ SE 側でスマホの録画の操作、そしてズームの操作といったことができるというわけですね。で、向きの操作はこの上のここのジョイスティックでできるということです。